宇宙は決して偶然に存在しているわけではない。私たちが星空を観察するとき気づくことがある。星々は任意に動いているのではない。惑星は軌道に従って運行し、銀河は重力構造に沿って並ぶ。最も微小な粒子から巨大な銀河に至るまで、宇宙のすべては常に運動している。しかし、これらの運動は決して混乱しているわけではない。それらは一定の規律に従って展開している。恒星は誕生し、数十億年にわたり燃焼し、やがてその生涯を終える。惑星は形成され、恒星の周囲を長い時間をかけて運行する。生命もまた条件が整った時に現れる。これらの現象は宇宙の運行が構造と地上を持つことを示している。これらの規律は文明に依存せず、宗教にも依存しない。たとえ文明が存在しなかったとしても、宇宙はなおその規律に従い運行し続ける。このことを理解して初めて私たちは知ることになる。宇宙は偶然に存在しているのではない。構造と規律に従って運行しているのである。